はい、皆さんこんにちは、小山翔平ベースボールチャンネルです。今日はですね、少し阿部監督に提案というか、打順というところ、スタメンというところに対して僕の意見をちょっと提案したいというか、発表させていただきたいなっていうふうに思ってます。はい、ですね、やはりスタメンを決めるとかっていうのはすごく大事なことですし、すごく迷うと思うんですね。僕自身監督とかはそんな経験はね、ないので、まあ外部からやったら何でも言えるじゃないかっていうふうに、多分ね、もしかしたらこれ阿部監督が見てて、お前何言っとんねんというふうに言われるかもしれないですけども、ちょっと今のジャイアンツの状況であったりとか、非常にね、好調な選手もいますからね。そういったところで、まあ非常に、ヒリヒリした戦いが続いてますけども、やはり、守備ももちろん大事、ですけども、まあバッティングもね、なかなか、昨日ね、完封負けしてるっていうところがありますんで、まあなかなか0点だったらね、勝てないっていうのがありますし、まあピッチャーもね、3連投、4連投、3連投か、中継ぎさせていくとか、中4日で、先発陣を回していくっていうふうに明言してるんで、やはり疲れが溜まってくると思いますし、そこをね、補っていくのはやはり打線の力なのかなっていうふうに僕自身思ってますので、そういったところで、まあ守備ももちろん大事ですけども、まあ攻撃型フォルムというかね、そういった形に切り替えていくというか、うん、そういったスタメンの方法というか、そういったところも必要なんじゃないかなと思って、今日ね、ちょっと提案させていただきたいなというふうに思っております。で、僕のまず提案する前にですね、まず現状ね、どういうスタメンを組んでたのかっていうところをまず見て、行った方がいいと思うんで、ちょっとね、前日、昨日ですね、9月4日の、まあ、スワローズ、まあ、完封負けを、喫したね、吉村投手に完封負けをされた、時のね、打順をちょっとこの辺あたりにね、見ていきたいと思うんですけど、まあ、1番センター丸選手、2番、ライト浅野選手、3番レフトモンテス選手、4番、サード岡本選手、5番ファースト大城選手、6番、セカンド吉川選手、7番キャッチャー岸田選手、8番、ショート門脇選手、9番、ピッチャーグリフィンというところで、まあ、こういった打順になっておりますと。まあ、菅野さんが投げる時であったりとかね、そういった時は、まあ、小林選手が入ったりとか、まあ、そういった変更点は多少ありますけども、まあ、おおよそね、まあ、ここのシーズン、まあ、終盤あたりはですね、まあ、このような、打順、まあ、特に浅野選手が入ってきてからはですね、こういった打順になってることが多いんじゃないかな、っていうふうに思います。で、まあ、これを見て僕が思うのは、まあ、別に全然、まあ、いいんじゃないかな、っていうところ。はい。で、まあ、浅野選手もね、うまく、ヘルナンデス選手が、まあ、怪我をして、まあ、うまくハマってくれたっていう感じがありますし、で、モンテス選手ももともと内野手ではあるんですけども、まあ、昨日のね、守備でのファインプレーもありましたし、非常に難しい打球ではあったんですけども、徐々にね、レフトというポジション、外野というポジションに慣れてきてるんじゃないかな、というふうに思いますと。で、そうですよね。はい、でも最近門脇選手もね、ちょっとずつ上がってきたりとかありますし、まあ、大城選手もね、非常に状態がいいというところで5番外せなかったりとか、いろいろありますと。で、この打順ね、全然悪くないんですよ。全然悪くないと思うんですけど、僕ただ一つね、ちょっとね、思ってることがあって、それ何かっていうと、最近ね、秋広選手が一軍上がってきたじゃないですか。で、代打でね、2日前ぐらいかな ?2 日前か3日前に、代打で初めて出て、フォアボール取って、で、昨日も2打数2安打っていうところがあったんで、僕の考えとしてはですね、先ほど言ったように、まあ、打撃をね、上げてった方がいいんじゃないか。ピッチャーも疲れてるしねっていうところで、秋広選手を前面にね、活かすようなスタメンというか、秋広選手を使っていく方が僕はチームにとって貢献度が高いんじゃないかなっていうふうに今考えてるんですね。で、まあ、僕の YouTube でよく岸田に忖度してるとか、お前仲いいからなんか批判せんやろとかなんかいろいろ言われてますけども、実際そんなことは本当になくて、僕は、思った通りのことをね、仲いいからとか、そんなんやったら僕、大城さんとも仲いいからね、正直言うと。同期入なんでね。うん。だから別にみんなと仲いいから。うん。関係ないからね。それ言っとくけど、本当に。うん。だけども、今最近の岸田選手の、まあ、守備というところね、非常にね、いいと思うんです。まあ、この間の、ホームでのね、キャッチのエラーもありましたけども、あれも、強セラという普段慣れないところでね、まあ、確認はしてたと思うんですけども、バウンドがね、こう、バーンって跳ねるんですよ。硬いから。強セラとかって、そういうところ、バーンって。ワンバーンしてこう加速するような形で来て、それでちょっと刺されたなっていう感じはありましたし、うん。まあ、ちょっとね、まあ、取ってほしかったっすけど、
まあそういったところでね、まあ別に守備はめちゃくちゃ頑張ってますと。で、バッティングに関しても、初め前半戦からね、めちゃくちゃ頑張ってたし、でね、今も打率2割4分ぐらいですか、っていうのはありますし、だいぶ頑張ってると思うんですね。1年目で、レギュラー1年目というか、こんだけ試合出て頑張ってると思うんですね。ただ、最近、まあ打撃というところですね、少しちょっとこう低迷してるのかなっていうのを思ってて、そこと天秤をかけたときね、岸田選手の守備力、っていうところと、秋広選手の、この今の状態の良さっていうところを考えたときに、僕は秋広選手を出した方がいいんじゃないかなっていうふうに、先ほど言いましたように、ピッチャーをね、結構こうフル回転で疲れてきてるから、打撃力がある程度あった方が僕はいいんじゃないかって、特に終盤戦なんでね、っていうふうな経緯もありまして、まあ秋広選手を使ってた方がいいんじゃないかなっていうふうに考えてるんですね。じゃあお前のスタメンを早く発表しろよっていうところなんですけど、じゃあこの辺あたりにね、ちょっと発表していきたいんですけども、あんまり変わってないですね、正直。はい、言っていきますと、1番センター丸選手、2番、ライト浅野選手、3番レフトモンテス選手、4番、サード岡本選手、5番、キャッチャー大城選手、6番、セカンド吉川選手、で7番に、ファースト秋広選手、で8番にショート門脇選手、9番に、まあ、ピッチャーというところの、この打順が僕は一番最強なんじゃないかなって、今現段階で考えると一番最強なんじゃないかなと思ってます。で、まあ、秋広選手なんですけど、まあ、やはり、まあ、上位に入れるのは、まあ、やっぱり、きついと思います。というのも、やはりね、流れがありますし、非常にね、いい形でね、いってると思うんで、打線はね、ここまで。はい。だから、あんまり変えないと。ただ、入れるとしたら、まあ、7番かなって。6番っていうところもありましたけども、6番にもね、吉川選手ね、いい形でハマってるんで、まあ、7番だろうなっていうところ。まあ、キャッチャーの岸田選手が入ってたところに、まあ、秋広選手を入れるっていうのが、まあ、ベターというかね、じゃないかなというふうに思ってますと。で、まあ、大城選手ですよね。まあ、大城選手を、まあ、キャッチャーに持ってったっていうところなんですけど、まあ、やはり、まあ、いろいろありますと。ジャイアンツの、界隈というか見てても、岸田派と、大城派と、まあ、小林派と、結構ね、過激って言い方あれですけど、結構分かれてると。で、まあ、まあ、みんなに、いいところもあるし、悪いところというか、欠点もありますというところで、僕は、まあ、それ踏まえてもね、今は、打撃力を上げてった方がいいと思うんで、大城選手をね、キャッチャーとして持ってきて、で、秋広選手は、まあ、レフトかファーストしか守れないので、モンテスがね、今、レフトでいい形でね、ハマりつつあるので、だったら、ファーストで出した方がいいんじゃないかなっていう意見なんですね。で、まあ、大城選手がね、やっぱり5番っていうところ、やっぱ適任かなっていうふうにずっと思ってて、で、8月の成績見ても、まあ、2割8分8厘。うん、19試合で2割8分8厘。OPS 750。で、9月の、まあ、9月まだ入ったばっかりですけど、まあ、3試合ですけども、3割6分4厘、OPS 780というところで、やはり、打撃というところで言えばね、もう、やっぱりこう、非常に素晴らしいものを持ってるんで、で、ファーストの守備もね、まあ、非常にこう、無難にね、こなしてましたし、まあ、キャッチャーというところはもともと本職なんで、まあ、リードが悪いとか、なんかこう、いろいろ言われるところはありますけども、まあ、それを、考えても、僕は、大城選手を、まあ、キャッチャーにやって、ファーストにアーキーロ選手をやった方が、チームは勝てるんじゃないかなっていう意見。うん。もともと、まあ、大城選手も、まあ、守備、ファーストの守備がめちゃくちゃ上手いかって言われたらそうでもないので、そこにまあ、秋広選手を入れるんで、結局そこまで変わらないのかなっていう、ふうに思ってますと。で、そうですね、岸田選手の成績見ててもね、まあ、8月16試合で1割4分3厘、OPS 437。で、9月で、2試合で1割6分7厘、OPS 452っていうところで、ちょっとね、だっていうところ、打撃のところでちょっとこう苦労してるなっていう感じがあるし、ちょっとこう、右方向への打球とか、ポップフライとかね、引っ掛けたような形とかね、ちょっとこう、まあね、1年目なんで正直、こんだけ試合出たの、1年目なんで、僕はそこまで言わないですけど、よく頑張ってくれました。で、まあ、この実際この順位にいるのは、岸田選手がね、こんだけキャッチャーで頑張ってくれたからだとも思いますし、まあ、ピッチャーももちろんそうなんですけど、まあ、みんなもそうなんですけど、やはりね、本当によく頑張ってくれたと思います。ただ、まあ今からの現状というか、まあいろいろね、考えていくと、まあこのスタメンにした方が僕はジャイアンツが勝てるんじゃないかなと思うし、
まあ、岸田選手にはちょっと悪いですけど、うん。別にね、全部が、その、大塩さんがキャッチャー行けばいいとは思ってないですし、そんな極端にね、偏るつもりはないんですが、今考えるとね、秋広選手がこの状態で、打撃の内容とかを見ててもね、素晴らしいなっていうふうに粘ったりとか、ツーストライクを粘ったりとか、しっかりね、粘った後にヒット打ったりとか、できてますから、非常に、この間上がってきた時とは全然違うなって、バッティングフォームも含めてね、思いますんで、そういったところで、その秋広選手を生かすというかね、去年のブレイクもありましたから、あの爆発力がもし今回ね、訪れてくれるんであれば、非常に、チームにとって大きいと思いますし、まあ、相乗効果でね、もしかしたら岡本選手であったりとかっていうところも上がってくる可能性もね、チーム全体がこう、秋広選手のこの雰囲気でバーってこう、上がってくる可能性もあるんじゃないかなというふうに思ってますんで、うん、ちょっとパワーホルムというかね、打撃のホルムに、変えた方が僕はいいんじゃないかなっていう、意見でございました。はい、そんな感じでね、まあ、今日ね、僕の提案という形でね、やらせていただきましたけども、まあ、昨日の試合でもですね、途中から、秋広選手がファースト入ったりとかっていう風にしてましたんで、非常にその、この、提案っていうのをね、僕、前日というかね、今9月、4日かな ?4日に、考えてる。前日のね、これまだ朝なんですよ。朝の8時に考えてて、まあ、実際この8月5日の試合で、安倍監督がどういうスタメンを組むかっていうのはちょっと僕はまだわからないんですけども、でもまあ、その、昨日ね、4日の試合で、まあ、一塁にね、秋広選手を途中で入れたりとか、ああいうふうなことをしてましたから、もしかしたらスタメンでファーストで出す可能性っていうのもあるのかなというふうに思うので、もし、出すんであればね、僕が予想した、この提案のね、打順と、ほぼ全く一緒ぐらいの形になっていくんじゃないかなというもので、安倍監督はね、どう考えているかわからないですけども、僕はですね、終盤ね、ピッチャー疲れてくるんで、こういうね、打撃がちょっとこう、上乗せされるようなスタメンにしてった方がいいかなというふうに思いますし、実際ね、大塩さんもね、キャッチャーとしての能力が悪いわけではないし、素晴らしいキャッチャーだと思いますんで、そこはね、大丈夫というか、総合的に考えても、こっちの方がいいんじゃないかなというふうに思います。はい、てな感じで今日は終わってきます。いつもありがとうございます。これからもどうぞよろしくお願いします。そんな感じで今日は終わってきます。じゃあね、バイバイ。